うございます。今日は10月1日です。また台風14号が近づいてきてます。今年は月に1回月末か月初に台風が来るパターンが続いてますけども、その影響でね、今から船を川に避難させに行くんですけれども、いつも迎えに来ていただく嫁が今日は娘のバスケットのね強化練習っていうので石垣に行っちゃってるので、迎えに来てもらえません。なので今自転車をね、置いときました。船を止めてる港からこの川までは車で10分ちょっと、歩いたら1時間以上かかると思うし、悩んだ挙句にとりあえず自転車を置いといて、船をしまった後は自転車で港に置いてる車まで戻ろうかなっていう作戦です。ただもしタイミングが合えばね、よその他のショップさんの方に乗せてもらえたらなーなんていう下心も抱きながら、行ってます。まあなるようにしかならないので、とりあえず頑張って船をしまいます。はい、無事に橋の下も通過し、船を川に入れました。ロープも取ったんで、これから戻りたいと思いますけども、いつもならね、ここで嫁に電話をして迎えに来てもらうんですけれども、今日は先ほども言ったように娘のバスケの練習で石垣に行ってるので、自転車で上原港まで戻りたいと思います。誰かタイミングが合えば車に乗せてもらおうと思ったんですけども、この時間に船を入れてるのは僕だけでした。他の方たちは結構明日のこの時間に船をしまうようです。というわけで、ちょっと寂しいですけれども一人で帰りたいと思います。実は昨日9月30日は、娘の通う上原小学校の運動会の予定だったんですけども、小学校なぜか今インフルエンザがものすごく流行ってて、全学年のね約4分の1ぐらいがインフルエンザでお休みしているということで、校長先生なんかにお話しして、とりあえず1週間延期ということにしていただきました。ただ今度10月の7日がその予備日なんですけれども、それまでにインフルエンザがなるのか、また台風がどうなるのか、悩ましいところではあります。一応僕が今年 PTA 会長をさせていただいてるんでね、昨日の夜もちょっと役員で集まって話し合いなんかもしたんですけれども、やっぱりね子どもたち一生懸命練習してるんで、できるだけ一人でも多くの子に参加してね、その晴れの姿を保護者の方に見ていただきたいなという思いもあるんで、万が一7日が中止になった場合、学校側としては、再延期はないということだったんですけれども、 PTA としては再延期の、嘆願書要望書を提出しようと思ってます。特に6年生ね、うちの娘もそうなんですけども、最後の運動会になってしまうんでね、なんとか開催できるように話し合いできればなと思ってます。でその娘はですね、今日は八重山地区のバスケの強化練習っていうのに行ってます。さらに上のお姉ちゃんルカは八重山地区の中学校の陸上大会っていうのにも行ってますね。嫁も行っちゃってるので、この後お家に帰っても多分6時半ぐらいまで僕一人ぼっちです。なのでお昼はカップラーメンでも食べて、みんなが帰ってくるまでに夕飯の支度なんかもしたいと思います。
まあまあ久々に一人ぼっちですけども、のんびりしたいと思います。はーい、じゃあチャリンコで帰ります。ちょっといつもと違う感じなんで、なんかワクワクしてます。さあ何分かかるのかな、上原港まで。ちょっと西表の絶景を楽しみながらのんびり帰っていきたいと思います。はい、無事に車まで戻ってきました。だいたい時間計ってたんですけども、約30分ですね。途中急な坂道はさすがに降りて押してましたけども、それでも足が結構パンパンです。さあ、というわけでとりあえずスーパーに寄ってお昼なんか買ってからお家に帰りたいと思います。じゃあねー。サンゴここある？あんまりない。岩。やばい。するとちょっと太っちょだ。ちょっと待ってよ、ちょっと待ってよ。よーいスタート。オッケー。ほら、ついてるついてる。ゆっくりゆっくりでいいやん。巻いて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 。竿を立てる竿を立てる。オッケー。オッケーオッケー、ストップストップ。イエーイ。イエーイ。映ってる？だ。金具が上にここまで。あ、いいサイズじゃない？やったー。イエーイ。
そういうこと？いいと思って。はーい、ありがとう。危ない。いけるいける。じゃあねー。はい、というわけでですね、無事に川から船も出してきました。今回の台風も大きな被害もなく、まあそれどころか本当大したこともなくね、無事に通過してくれたんでよかったです。で、この台風のおかげでね、自転車を使って船をしまいに行ったり、モカと釣りをしたりとかね、またいろんな経験ができて、家族との時間が取れたのでよかったかなと思います。今ちょうど11時過ぎなので、このまま船を洗って、明日から一応ツアーの方を再開したいと思います。またこのね、今後もパストチャンネルよろしくお願いします。じゃあ次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。